然と人間らしく生きていない第一刑法だなと。私はそっちの方も自分がずっと一つしてまっと、まあ、心は人間のレール踏み外したなと。人間が人間らしく生きるのには何をおいても心身一如で生きなきゃいけないのであります。心身一如、これ口じゃ誰でも生きてんですよ。平気な顔して、ああ心と体は人でなきゃいけないよ、けど一回だ知らない。だから私は50年来この生き方を教えてんだろ。そこで心身一如を現実化するのはもちろんさ、私が毎月講習会を開いてる心身統一を実行しなきゃならないけれども、とりあえずまず第一の必要なことは、普通の人の考えないことですがね、それは新人名号まで自分の人生を持っていこうとするのには、日常の人事世事にもよろしいか、その心を自分自身が使う場合の使い方を改めなきゃいけないんですよ。もっとはっきり言え、現在あなた方が毎日使ってるあの心の使い方が、随分とこの新人名を妨げるような使い方である場合が多いということを申し上げてるんだよ。まだ分からなきゃ、そのままずばり言えば、今まであなた方が毎日使ってる心の使い方にある切り替えを行わなきゃいけないんだよ。それは何かというと、心を断然積極的にしなきゃいけないの。これがだ、いつもいつも言ってるんだが、言いやすくして行いがたし、聞いてみりゃ三段論法でもって、一歩一歩橋の段を登るように順序正しく話してるからすぐ分かるだろう。分かるんだが、分かりながら考えてごらん。積極的、もっと勘で含めて話をすりゃ、積極っていうのはどんな場合にも尊く正しく広く強くということでしょ。どうです、この4つが守られてますか。ともすれば我ながらなんていう浅ましいことを考えるんだっていう尊さの反対を考えたり、正しく強くあらねばならないはずの自分の心がいつか利己的になり排他的になり、正しい上に負がついたり、ねえ不正っていう状態になっちゃったり、強さを持っていかなきゃならない心に持ってって弱さを感じてしまったり、いかがですか、あなた方の心は。おおむね何事もない時はともかくも、何事があるとすぐ消極的になるしね、気の小さい神経過敏な、さてはさっきも言ったような迷信的な古くさいこの電気分解の時にランプの生活するような状態にした方がない、難しいですよね。いかなる場合があっても尊く強く正しく清く持て、かや先生ね、教えとしては結構かもしれませんけども、このマスコミの時代にややこしい仕事をしている我々がですな、そうそう聖人やねえ鉄人じゃないのに、尊く強く正しく清くなんて、まあ文句としてはバカにいいお題目だけど、実行のできるこっちゃありませんっていう人があるでしょう。それは実行もできるこっちゃありませんと言って実行する方法を知らなかったら、いつまでたったって実行できないね。昨日も私うちの会員に話したんで、タイプライターであろうと自動車の運転であろうと、覚えちめなんて言われへんやんのもね、それは猿の真似して木登りするより優しいよ。覚えないてえと分からないと分からないんだから、分からないよ。
わからないからわからないからわからないからいつまでたったって優しいと思え、うん、私はまだ初めてのタイプライターをね、小さな女の子が打ってるのを見て神業だと思っちゃった。後ろにして4人が立ってペラペラ言うてるんだろ。だからお前は一体これいつ頃から稽古したんだいって、何一週間前だって、いつ頃までこんな腕になってた、あんたもやってもらえないわけないからって教えてあげるって、くるくる教わってみたら、なんだわけあれひにゃんねえ、自分がどんなに難しいと思ったって指が知ってやがるもん、ちゃんと自分の押す字だけはね。自動車すごいじゃないんだ、から始めるにハンドに捕まっちゃってやんよ、ハンドルと進駐するやなっちゅうて、つもりになってしまいやすすすすすやってかれたろ。慣れちまえや、へいちゃらやんなこと、これを戦力的に持つんだって慣れちまえ、へいちゃらや。慣れるにはどうすりゃいい、手っ取り早い先決問題は、よろしいか、雑念妄念を心の中に持たせないように心がけるんだよ。雑念妄念、一口に言っちまえば妄想念と言いましょうか。雑念妄念はね、新人名簿を直接に妨害する一大障害物なんです。雑念妄念さえなけりゃ特別なことをしなくたって人間の心と宇宙霊とは結びつくようにできてるんです。だから悟りというものは何にも考えないときにその心に生ずるぞと教えるのはこの通りなんだ。何か考えたら悟れるかっていうのがもう悟りに対する試験でしょ。これを哲学的に言うと雑念妄念の出てないときは冷静意識が発言するのであります。ああ、ここで難しくなってきた。諸君が冷静意識なんて聞いたこともないだろう。これが人間のね、心にあるんだで。あんた方も出したこと一遍や二度あるだろう。いや、断じてありませんって言うかもしれない。あるよ、冷静意識とは、優しい言葉で言うと、本心良心のことだ。人にすまないことをしたり、道にそのようなことを言ったりするとなんとなく気がとがめられる、後ろめたさを感じる、あれ本心良心があるから。今まであったでしょ、一度や二度や三度、あんなこと言うじゃなかったとか、あんなことするじゃなかったとか、なんとなく後味のある気持ちに心が打たれたことがありゃしません。それを冷静意識というんですよ。どんな悪人でのにもあるの、悪に強き者は善にも強しということはこれがあるからなんね。ね、昔から自分というものを優れたものにしようとして、まあ昔だからやったんでしょうけど、何を苦行したり、これはもうとても普通の人間じゃできないような何を苦行したり、あるいは時間をかけて座禅をするのも目的はここにある。この雑念妄念を取り除くためなの。昔の人間はそうしなきゃね、雑念妄念が取り除けなかったと思ったのは無理ありませんよ。今でもそう思ってる愚かな人があるもん。昨日も講演の時話したでしょ、一昨日の朝かあそこにいる野崎さんにね、会員じゃありませんけども、会員から聞いたんですが、断食をするとかありませんか、教えてくださいって言っちゃった。だから、私とか断食はしませんから存じませんけども、断食してどうなさるんですかね、断食して一つ心を作り変えようと思いますと。だからね、いくつでしたら二十歳ですね。今二十歳のモリモリ食わなきゃならない人間が何を好んで断食なんかなさるんですって野崎がそう言ったそうです。それもね、前もなうんと食べて面白いことを聞いたり話したりしながらね、心のできる教えがあるからいらっしゃいって、それこですね、私の方です。やっぱり来なかったよ、断食の方がいいんですよ。やっぱり頭の古いやつ、今のさっきも言った通り
電気文化の時代にランプつけるようなねえ、駅がどうだの、方角がどうだなんてな古臭いやと思ってる人がいるんですから、やっぱり雑念も念を取るのに何を苦悩や時間をかけた座禅でも組まなきゃできないと思ってるバカがあるんですよ。これバカですよ。なぜバカだっていうのは、やめたあなた方がこの方法を今すぐ聞くんだから、ああ知らなかったじゃバカだったなと思いなさいよ。何もあんなややこしいことしなきゃ雑念も念が取れないわけのもんじゃないんですよ。生まれた時から人間の心にくっついてるもんなら、これは取りにくいでしょう。けど人間の生まれた時というのは、もう何の色にも染まらず汚れもなかった純真なもんなんだから、人間の心は。生まれた時から今の失礼ながらあなた方の持ってるようないやらしい心を持ってたんじゃないんですよ。さなぎだにマスコミの時代に生きるデート自分でいくら断っても断る気はないでしょうけど、知らない間にさあもう残念もう念がしこたま心の中に燃え出すような心になっちゃったんだ。もう少し詳しくこのお話をしましょう。人間の心はね、その働きの上から哲学的に言うと2つの境界がある。人間の心はね、一つを実話境と言い、一つを科学境と言うんであります。実話境と科学境。実話境というのは肉体の五感を超越して働いている境界が実我境。それから我我の境界というのは肉体の五感とともに働いている境界を言うんです。だから現在のあなた方はこの我我の境界にいるわけです。そしてさらにここに書きますがね、実我の境界が2つに分かれていて、無意実我と有意実我というふうに分かれている。いいかい？だから我我の境界の方が順道我我と逆道我我という2つに分かれる。今これ分かるように説明します。無意実我というのは、よく寝てる時か騒がなくんだ亀裂してる時のような人事不正になって、あるのは命だけ、自分のいるのも知らなきゃ人の縁のも分からない時が、それが無意実我。それから有意実我というのは、一切の感覚を超越し感情情念を滅断した純真の心だけが肉体と精神とを支配している状態。これがやがてあなた方が今すぐ入れます、この状態に入れてあげるから。それから我我の境界の順道境というのは、よろしいか、明瞭な意識で五感感覚を支配して、名理名門はもちろん、その他野外が症状が生じまいが、また死であれ生であれ、まして怒ることや悲しむことや恐れるというようなことに心が少しも感情的に煩わせられないで、いかなる時にも悠々として常に泰然と心に波風立てないで、いつも私が口癖に言ってる晴れてよし曇りてよし富士の山という状態になってる心、つまり戦力的てんねん、これが順道かな。逆道かなというのは、もう多く説明するのではない、あなた方のつい昨日までの心持ちだ、凡夫煩悩の人々の心の状態で執着無下達の状態を言う。はっきり言うと人生の出来事の全てにしょっちゅう心がとらわれて、常に不平と不満で私欲と感情を燃やして足ることを知らず、
たって初めて幸福なんだが、たること知らなきゃどんなに世界一の金持ちになったって不幸ですわね。英語にもハッピネス、コンシスト・イン・コンテントメントっていう言葉があるもんね。ハッピネス、コンシスト・イン・コンテントメント、たることを知る者幸福なりってなるでしょ。そういうような言葉聞いても、この逆動化学の状態に生きている人間は何をねと言ってやがんだってような風に聞いちまうんです。寝言でないのを寝言で聞いて、あげてもくれても肉体本位で五感の虜となって、神経過敏で消極的な、少しものどかな安心な時を感じない心の状態が逆動化学の強度です。あれあれあれ、それじゃあ俺の今までの心だと思う人多かない？それとも前のような俺らも何とも言えない積極的な心でしたか？いいえいいえ、はっきり言おう。大抵な人はこの逆動化学で毎日生きてますよ。そして格別それを悪いことと思ってませんよ。むしろ人間として当然の生き方だと思ってるよ。テレビ人が人のうちはね、自分のこと心配しないでやつがあるかってなこと。よく考えなさいよ。新人名簿の人となるのには、さっきも言った通り心身一助にならなきゃならないが、その先決問題として心が積極的でなきゃいけないって言ったが、残念猛念を除き去らない限りにおいてはどんなことをしても不可能。当然一人でふーっと水が高いとこから低いとこに流れ込むように逆動化学の状態になっちゃうんですよ。特別な方法を行わないと。とにかく世の中がそういう世の中だもん。もっと分かりやすく言うと、泥水の中に裸で入れば泥水の汚れがつくでしょ。特別にまああれですな、ね、ビニールの袋でも着せ入るやつもかもだろう。そうじゃなきゃ特別に心を処置しない限りは、ともすれば心に雑念猛念って若い汚れがすぐくっついて、どんなに自分が純道化学教に生きようと思っても思っただけでものにならない。どうすればいいでしょう。これからが本筋だ。前に言うたこの実学教の第二である唯一実学教に心を没入することによって、この雑念猛念が一度はなしに払いのけられる人間になる。私はこれをね、十数年苦心して考えついた方法なの。今夜の講習会に世界でも珍しい音の博士が来てました。音の博士、あそこにいる松浦さんなんか知ってますかね。青柳っていう京都の有名な電気学者の息子さんで、やっぱり今でもその人も電気学者です。この人がね、私がこれからあなた方に教える方法を彼にも指したところが世界の学会に発表した。その発表の時に、あの副会長に相談したんです。天風先生と共同の発見って言ってからに学会に発表しましょうって思うがどうでしょうって言うから、副会長が私に相談したから、そんなことを俺の名前出さなくたっていい、世の中の人のためになることなら青柳博士が発見したと言って発表しようって。せっかくの一番の発見者の先生です。そんなことはどうでもわからへん。私はそういう場合に決して自分の名を売ろうと思いません。それで学会から非常な賞賛を彼が受けて、その受けた賞状を私で持ってきて見せたけれど、私はねインドの山の中でもう朝から祝礼まで座禅組んだ。
たった一人岩の上でもって滝壺なわけで、そしたらこの雑念妄念を取るための座禅ですからね。そして3年間の行を終えて日本に帰ってきて考えた。座禅組まなきゃ雑念妄念が取れないって何とかいも話があるかい。人間の心、万物の霊長たる価値のシンボリズムである人間の心をきれいにする、何人でそれが特別に座禅組んだり何を組んだりしなきゃならないって方があるかっていう。例えば人間が肉体が疲れた時に休める方法に特別な方法はないじゃねえか。休息すればいいんだよ。これだってそうだ。残念もねを取って純真な心に帰るのに何もそんなに難しいことする必要ないだろう。またしなきゃできないってほど不自由なもんじゃないだろうと。これも私よく講演の時話すでしょ。そういう気持ちをふーっと感じたことに対して自分ながらね、まあこんなことを感じられる頭を持った人間に私を産んでくれた母親っていうのは本当にありがたい人だと思ってね、親のところ行って両手ついて本当にしみじみで言ったことなんですよ。お母さん、こんなこと私考えついたんだが、こんなことを考えついてありがたい気持ちにこの頭が慣れるっていうようなお母さんが産んでくれたからのおかげだ。はあ、ありがとう存じます。これはあなた方もね、罰当たりにならないように、こういう話を聞いて、ああ、いいなと思ったら、ああ、こういう話を聞いて分かるような頭を持った人間に、俺を産んでくれた親はありがたいなと思いなさいよ。もう大抵、一人前の人間になると何か、初めから自分が一人前に出てきてるよ、親がやつの親だろ。そして中には親のこと悪く言うやつもね。親も親だけども頭が古かったな、たたり見せねえか。それは時代が先に生まれてんだもん。親も自分より後から生まれてくりゃ自分より後も新しいかもしれないけどね、そんな批評はすべきじゃないですよ。とにかく親父の頭古かったなと思えるような頭を産んでくれた親はありがてえじゃん。真剣には聞きよ、世の人々の多くの思うようなもんじゃありませんぜ、雑念妄念のぞくのは。世間の人々は何かしようにこの雑念妄念を取るのに難しいように思うけれど、難しくないの。ただその言葉を考えると難しいんだ。無念無想になりゃいいんだ。無念無想、これが難しいやと思ったら、その人は無念無想になる方法を知らないから難しいと思う。無念無想ってのは夢幻じゃないんですよ。肉体の存在も精神の実在もはっきりと認識して、ただ一切の感覚を超越して、超越するというのは相手にしないことなんですよ。痛がろうと辛がろうと相手にしないで、一切の感情情念を心の中に入れないで純真な気持ちになるのが無念無想なんです。無念無想は何か夢幻のように考えたら考え違いよ。つまりここに書いた実が境のね、有意実が境になりさえすればいい。ところがこれがここまでは座禅の坊主なんかは理屈としてある程度分かってましょう。私のような分かりやすい説明はできないかもしれないけど、けれどもそれから先が彼らは分からないの。難しい日相観とか水相観とか精神得度とかというような、あるいはまた考案提唱を考えて、しびれ切らし側にも何時間も座禅組んでなきゃできないと、こういうふうに思うす。あるいはまた再開目浴、寒中水漏りなんていうようなことやってね、断食をするとか、かかわら茶出し水出しをするとかね、普通の人の到底できないことや耐えぬ困難や極度の忍耐を必要とすることをしない程度無念無想にはなれないと思ってる。しかし今もそういった通り、私の十数年の研究から即座になれますよ、無念無想に。
今すぐ差し上げる。その方法を押せる前に、方法はもう1分か2分でできるからね。どういうわけで心が実学教の唯一実学教に入ると新人名簿の基礎ができるかということを分かってから方法せよ。それはね、宇宙の実相から言うと、普通の場合、普通の感覚しているところのものは、あれは皆真実のもんじゃないんですよ。あれはそう思ってたろ。目に見、目に聞こえるあらゆる真羅万象、あれは真実の姿じゃないんだぜ。冗談言っちゃいけないやと思う人は、反対に当たりのから冗談言っちゃいけないやと言いたくなるよ。よく考えてみろ。水や雪や、霜や、あられや、氷で考えてみろ。これはみんな仮の姿で、元はというと、ねえ、水素と酸素と窒素の固まったもんじゃん。ああいう微粒子が結合したもんじゃん。それでいろいろな結合の状態によって氷になったり雪になったりあられになったりしてんじゃん。もっとも普通の人はこう説明してもなかなか、ああそうかと納得できないのは、前に申した通り心の中に雑念妄念という妄想念があって、それがその考え方を迷わしてしまうから。妄想念というものがなぜあなた方を迷わせるかというとね、雑念妄念という妄想念はいつも物事の仮想のみを対象として働いている心なの。少しも実相の世界のことは考えない心なの。だから結果として一割その心を逆道化が今日に仕切れちまう。となると万物の霊長は名ばかりっていうことになっちまうだろう。哀れなもんになりますよ。新人名簿どころか悪魔と仲間入りしたような人間になっちまう。そうすると人生はいわゆる苦のしゃばってことになりますわ。だから心のおほらかな安らかなものになりたけりゃ、一刻も早くこの妄想念という自分を苦しめるものを処置しなきゃいけない。すなわち今言った冷静意識が妄想念を覗き去ってくれるために発言してくれ申し上げたもの。妄想念というのは肉性意識か神聖意識の中から発生する。妄想念というのは肉性意識か神聖意識から発生してるんだよ。冷静意識から出てないんだよ。肉を本意として体を本意に働いてる頃か、あるいは理屈を本意に働いてる頃から妄想念というのは働き出す。冷静意識の中から働かないんだ。だからね、妄想念が覗き去られれば冷静意識が招かずして発言してきて、冷静意識が発言すりゃそこに出てくるのが自覚少年というのが出てくるんです。英語で言うとリアルコンシアスネス。日本語で言うと霊感というんですよ。自覚少年、学問的で言うと自覚少年。同じくらいの霊感も自覚少年もリアルコンシアスネスも同じことだよ。さあそこでお喜びなさい。自覚少年が発言すると何にも人に相談する必要もない。もう人生は淡々たること平ったい年の上を行くと同じように何の故障もトラブルも感じないで生きられるようになっちまう。心を煩わすものがなくなるから。では方法を教えましょう。この方法はね、インド山中の
修行中に平気と悟ったの。それはね、深山の特有とするシーンとした恋のない恋をふーっと聞いてるうちに雑念も念が逸れて三昧の境に入れたことにヒントを得たんだよ。つまり心の鏡がスーッと清らかに吹かれた瞬間の気持ちが感じられたんだ。これは深山幽谷に行くとね、何とも言えないシーンとした気持ちを感じるもんなんだ。それがね、こういう根人万丈の人馬楽へ来たるところでもなれるんですよ。それはね、その境涯を無性の境涯って言うんです。この無性の境涯に自分の耳を利用して心を傾けた刹那が心境不思議な瞬間で無念無想に入る大事基礎なんです。哲学的に言うと現象界に存在するこの小さな一個の生命に季節して宇宙生命の大生命がずっと同化してくるときになる。さっきから言った通り、そういう境涯に入ると人間の生命が大我没入となります。仏教でいう大我没入だから、何か心に我々の生じたとか、もっと優れた考えが欲しいというような時は、これから今やらせる方法を起こしなさい。すなわち心を無性の境涯に入れる、考えることよりも境涯に入れさえする。するとだんだん慣れるに従って、もう何とは言えない感謝を感じずにはいられないような、おこんなことが考えついたっていうふうに考えられるようになる。これはもう諸君のこうしてる生きてる瞬間瞬間の世界がもう何とも形容できない世界になってきますから。さあ、そこでまず今目つぶってる耳、電動機の音が静かに聞こえます。その音に耳を傾けるなって言ったって傾けるから傾ける。諸君のその心持ちが深山幽谷の中に入ってシーンとしたあの静寂な気を感じた時と同じ気分よ。しかしね、そういう理屈が分かっても分からなくてもいい。この気持ちになってるとね、理屈なしに心の疲れが休まっちまう。理屈だって働き通しに働いてる筋肉を休めてやりゃ休息、その休息によってまた復活の力が出てくるでしょ。それと同じように心は自分じゃ気がつかないが、絶えず何か思ったり考えたりしてる。その絶えず思ったり考えたりしてる心の動き同士に動いてるのは、瞬間でも休めてやる、これは苦なの。座禅の求める三昧の境界もこれなんだが、しびれ切らして座禅組んでる程度、しびれの方やあるいは肉体に感じるいろいろな痛いとか会議とかの感じに動かされて、なかなかこの三昧の境界に入れない。もっと入れてあげます。